大家好，我们是 Grim Spunky。こんにちは、Grim Spunky です。こんにちは。ギターボーカルの松尾レミと。ギターの亀本ひろきです。台湾の皆さん、Grim Spunky 初めて、台湾でワンマンしに来ました。はい。本当に偶然なんですけれど、私たちの曲にはザ・ウォールっていう曲があって、今回初めてワンマンライブするところもザ・ウォールというライブハウスで運命を感じております。台湾大好きなのでここで初めて、海外のワンマンということで、ライブができて幸せです。そして、はい、タピオカミルクティーもめっちゃ美味しいです。僕はでも全部飲んじゃいました本当に台湾楽しくて、またぜひワンマンライブやりたいと思いますので台湾の皆さん応援よろしくお願いします。そして新曲も出ます。愚か者たちという、映画不能犯の主題歌で書き下ろした曲と、あと、またちょっと違うテイストの違う、サイケデリックですごくこう浮遊感のあるインジエアって曲と、キャロルキングのカバーが入っているシングルが発売されますので、ぜひ聴いてください。お願いします。そして日本にもぜひ皆さん遊びに来てください。応援よろしくお願いします。グリムスパンキーでした。